本日の開幕戦勝利に貢献したヒーローのお二人に来ていただきました。まず3回表先制となるホームランを打った小川雅樹選手、次に5回表中押しとなるツーランホームランを打った選手、打った大高選手に、来ていただいて、そのホームランの、打席の中での感想を小川選手からお願いします。はい、追い込まれていたんですけど、インコースのボールを、うまく反応して打つことができました。大高選手、1打席目にインコースのまっすぐで三振を取られたので、同じようなボールに狙いを定めて打ちました。はい、じゃあ明日からも、試合が続きますが、それに向けて一言ずつお願いします。はい、数少ない試合ですけど、1試合1試合をしっかり実のあるものにしてリーグにつなげていきたいと思います。リーグで勝利勝つことができるように、このプレーマッチしっかりと準備していきたいと思います。じゃあ本日はおめでとうございました。ありがとうございました。